決して裕福ではなかったが、両親の愛情を一身に受けて育った一致。しかし、そんな一致にウトは、低学歴の恥さらし、離婚しろと詰め寄った。夫はウトと絶縁、一致と幸せな生活を送っていたが、ある日突然ウトが押しかけてきたのだ。一致と夫を異様に利用しようとするウトに、二人の怒りが爆発する。そこに加わる意外な援護射撃。そしてウトに訪れた、自業自得の現実とは。高学歴しか認めないウト。学歴詐称がバレ、社会的信用を失った結果。美味しいものは世界を救う。唐突。しかし真理。私は今も猛烈に唐揚げが食べたい。いいね唐揚げ。うちの店でも、人気トップ3に入るおかずだよ。一致は飲食店勤務？そう。美味しいものは世界を幸せにするし、食べ物の恨みは恐ろしい。そんなわけで、食べ物が鳥もつ縁で、ウトが爆散した話を聞いてくれ。ウト爆散。ワクテカで待ってるわ。まずは私のスペック。アラサー兼業主婦。実家の小料理屋で働いてる。実家の小料理屋は両親が結婚後、間もなく始めた店で、正直大きな店ではない。夫婦二人だけで細々とやってきた、いわゆる大衆居酒屋だと思ってくれるとわかりやすい。もちろん味には自信があるし、胸を張って働いているが、来てくれたお客様に美味しいと思ってほしいし、お腹いっぱい食べてほしいと思っている。うちの店の近くは学校も多くて、夕方から夜にかけては学生さんも多い。両親はそんな学生さんたちにも、お腹いっぱいになってほしいと。安い定食メニューをいくつも用意したり、おかわり自由メニューなんかも用意してた。おかげで店はいつも繁盛してたし、両親も毎日忙しく働いていたよ。そして、両親は私にも十分な愛情を注いでくれた。忙しいながらもきちんと私の話を聞いてくれた。私のしたいことを応援してくれて、できる協力を惜しむことはなかった。私は両親が大好きだし、心の底から尊敬している。しかし一度だけ、意見が対立したことがある。それは私が大学進学を選ばず、料理の専門学校を進学先に選んだ時だった。今時大学くらいは出ておいた方がいいぞ。金ならなんとかするから心配するな。両親はそう言ったが、違うんだ。私は経済的な理由で大学を選ばなかったんじゃない。両親のように、料理でたくさんの人を笑顔にしたい。自分の腕で、人を笑顔にしたいのだ。そう説明すると、両親は涙を流した。そういうことならと、私の意思を尊重してくれた。こうして私は両親と同じ料理の道に進み、卒業してからは両親と共に働いた。働き始めて間もなく、一人の常連さんと仲良くなった。それが夫だった。夫は近くの大学に通う学生で、気さくな明るい人だった。いただきますごちそうさまと、きちんと手を合わせて挨拶する姿に惹かれた。少しずつ話すようになり、お付き合いが始まり、結婚を意識するようになり。この時初めて知ったのだが、夫は名の知れた某企業の御曹司だったのだ。そんなんじゃない、ただの一族経営の会社。と夫は言うが、実際大学を出た夫はすぐに後継者に目され、経営者である宇都の指導のもと、厳しく仕事を仕込まれていたらしい。夫が正式にプロポーズしてくれた時は、嬉しくて涙が溢れた。私たちが付き合っているのを知っていた両親も、笑顔で祝福してくれた。夫と両親はすでに顔なじみだったので、堅苦しい挨拶などは特になかった。ただ、娘を頼むという父の一言、泣きそうな母の顔が印象に残っている。私もご挨拶に行かないとね。ん？どこか浮かない顔の夫。何か心配事でもあるんだろうか。実はさ、うちの父親は厳しい人で、もしかして一致に嫌な思いをさせるかもしれない。そうなんだ、でもこうして結婚することになったんだし。一応筋は通しておかなきゃ。私なら大丈夫。後継者なんだから厳しいのは当たり前よね。夫が後継者として修行中だったのも聞いていたし、そんな夫と結婚するのだから。ある程度厳しい目で見られるのは、当然だろうと思っていた。そして挨拶に伺う当日、マナーブックも確認し、入念に準備したのだが。いらっしゃい、よく来てくれたわね。穏やかに微笑むと目に迎え入れられ、客間に通される。ちらりと隣を見ると、ものすごく緊張した様子の夫。その表情に胸騒ぎがした。客間には、ウトが厳しい顔で腕を組み、待ち構えていた。はじめまして、一致と申します。夫さんとは4年ほど前からお付き合いを。息子から話は聞いてる。一致さん、あんた出身は？私のセリフを食い気味で遮り、質問し始めるウト。面食らいながらも正直に答えていく。出身は A 市です。両親の職業は？飲食店を経営しています。ふん、それで？一致さんの職業は？
両親の飲食店で働いています。出身大学は？大学は出ていません。料理の専門学校を出て。大学を出てないだと？聞いてればメーカーの出身というわけでもないし。仕事だって、家事手伝いに毛が生えたようなものじゃないか。息子が結婚したいというからどんな人かと思えば、俺は反対だ。息子との結婚は認めない。俺も息子も、一族は全員、一流大学を卒業した優秀な人材ばかりなんだ。何が悲しくて、大学も出てないような、低レベルの人間を一族に迎えなきゃならん。おい、実は知り合いの社長のお嬢さんがな、今年有名大学を卒業するんだ。お前はそのお嬢さんと結婚しろ、今時大学も出てない嫁なんかもらえるか。思っても見なかった言葉に何も言えず、呼吸さえ止まったかのようだった。そんな私を正気に戻してくれたのは、怒りに満ちた夫の一言。その話は何度も断っただろ。俺は一致意外と結婚する気はないから。こんな、大学も出てないような、低収入な女を選ぶような育て方はしてないぞ。大学やら収入やらしか人を見られないような、そんな人間には俺はならねえよ。大声を張り上げる夫とうと、仲裁しようとするとね。そんなにこいつと結婚したいなら、今すぐこの家から出て行け。お前を後継者にする話もなしだ。望むところだ、こんな家出てってやる。会社だって首にでも何でもすればいいだろ。そう言うと、私を促し、部屋を後にする。そのまま家を出てきてしまった。ちょっと、さっき首って、大丈夫なの？いいんだよ。もともと親父はこの結婚、認めてくれないだろうなって思ってたから。それに一致と結婚できないなら、実家とも縁を切る覚悟でいた。心なしかすっきりした様子の夫。その後私は、何度ももう一度挨拶に行こうと説得したが、後日夫は本当に会社を解雇されて、ウトが本気でこの結婚に反対していると理解した。会社もクビになったし、正式に実家を出ることにしたよ。一致の実家の近くで一人暮らしして、仕事を探そうと思うんだ。じゃあ私も一緒に住む。その後のことは、生活が落ち着いたら考えようよ。こうして私たちの同棲生活がスタートした。引っ越し当日、トメが私たちのアパートに来てくれた。そして分厚い封筒を手渡してくれた。その中には、封のついた札束が入っていた。失礼なことをして、本当にごめんなさい。私はあなたたちには幸せになってほしいの。これは私からの結婚祝いだと思って、受け取ってください。何かあったらいつでも相談してね。私はあなたたちの味方だからね。私たちはトメに何度も頭を下げ、トメも私たちを優しく抱きしめてくれた。その後夫は無事仕事を見つけ、就職。一年ほど働いたところで私たちは結婚した。式はせず、両親の店でささやかな披露宴。数人の友人を呼んだだけの、簡素なものだ。それでも心から祝福してくれる人たちに囲まれ、私たちはとても幸せだった。夫の収入は以前ほどではなくなったが、生活に困るようなものではない。私だって働いているし、何の問題もなかった。何事もなく、平和に暮らしていたのだが。結婚して一年が過ぎた頃、自宅に一人でいるとドアチャイムが鳴った。モニターに映し出されていたのは、まさかのウトの姿だった。え？なんでウトがこの場所を知ってるの？頭の中を疑問符が飛び交う。おい、今すぐ息子と離婚しろ。モニター越し、ウトは肉肉しげにそう言った。若干の恐怖を飲み込み、私は言葉を返す。夫さんはご実家を出たはずです。ウトさん方とも縁を切ったと聞いていますが？うるさい。とにかく息子には戻ってきてもらう。息子は今、お前のせいを名乗っているようだな。お前らみたいな程度の低い連中と、息子を一緒にするな。姓の選択は夫さんが決めたことです。それとも、私がそちらの姓を名乗ればいいんですか？お前がうちの姓を名乗るなんてまっぴらごめんだ。お前を家族として認めるつもりはないからな。年収は低いわ大学は出てないわ、一家の恥さらしもいいとこだ。さっさと離婚しろ。いいな。こんな感じのことを、モニター越しにごちゃごちゃ言っている。家には私一人だし、近所迷惑だし、何よりじわじわと恐怖が広がっていく。お引き取りください。淡々とこの言葉だけを繰り返していたら、諦めたのか、ウトは去っていった。夕方、仕事から帰ってきた夫にこのことを伝えると、夫はとても驚いて、ウトに電話をかけていた。トメだけに知らせていた住所だが、ウトは勝手にトメの携帯を盗み見して知ったらしい。ダメだ、今すぐ離婚して戻ってこいの一点張りだ。なんだって今更。当然だが、私も夫も離婚する気なんてない。とりあえず様子を見ようということになったのだが。ウトは、翌日も我が家を訪れた、らしい。
しかしその日は二人とも仕事で不在。夕方改めて突撃してきたウトに対応した夫は、久々にブチ切れていた。いいから帰ってくれ。俺は離婚する気はない。親父の会社を継ぐ気もない。どうやらウトは夫に会社を継いでほしいらしい。一度クビにしたはずなのに、どういうことなのか。週末実家に行って、両親と話してくる。毎日毎日来られちゃ迷惑だし。一度ガツンと言わないとわからないだろうから。じゃあ私も行く。いや、でも、イッチが嫌な思いをする必要は。私たちは夫婦でしょ？そしてこれは私たち二人の問題でもあるんだから。大丈夫。言われっぱなしでいるほど、お人よしじゃないんだから。ごめんな。イッチのことは俺が守るから。そういう夫の表情は、少し寂しげに見えた。翌日、私はいつものように両親の店で働いていた。終了後の夫も来店し、私たちは二人に事情を説明した。そんなわけで、今週末は休んでもいいかな。うちの父がすみません。きちんと話をつけてきますので。それは構わないけど、やっぱり大学くらい行くべきだったかね。いや、それは関係ないよ。私は私の選択に後悔もしてないし。そうですよ、大卒とか年収とか、そういうとこでしか人を判断できないなんて。本当に恥ずかしい限りです。そう言ってじっと唇を噛む夫。その隣で、首をかしげまくっている父。お父さん、どうかしたの？いやー、俺の記憶違いかもしれないんだが。父の言葉は見え切らない。何か気になることでもあるの？うん、間違っていたらすまんのだが、俺、ウトさん知ってる気がする。どういうこと？ウトは曲がりなりにも会社経営者だし、それなりに顔は知られていると思う。だから父が知っていてもおかしくはないのだが、きっとそういう意味ではないのだろう。店を始めたばかりの頃、ウトさんよく来てた気がするんだよな。ウトさんも夫と同じ大学出身だって言ってたし、来ててもおかしくないんじゃない？いや、学生じゃない。建築会社の土木作業員のグループで来てたはずだ。そういえば、あの頃の写真撮ってなかったっけ？住宅部分に引っ込む父。しかしすぐにアルバムを持って戻ってきた。確かこの辺にあったような気がするんだが、ああほら、あったぞ。父が指さした一枚の写真。その古い写真に写っているのは、間違いなく。父ですね。びっくりしました。そこに写っていたのは、今よりずっと若いウトの姿だった。黄色いヘルメット、ランニングにニッカポッカ。肌は日に焼け、その顔は笑顔だ。俺も最近まで忘れてたんだが、イッチの結婚でなんとなく思い出してな。確かウトさん、駅前の建設会社の下請けで働いてて、そこから身を立てて、今の会社を設立したんだ。いろいろあるが、頑張っていたのは確かだぞ。そうですか、あれ？でも父は大卒だって。そういえば、私が挨拶に行った時も、ウトはそう言っていた。俺も息子も、一族は皆一流大卒でのエリートだ。まさか。夫の手が震えている。思い至った一つの可能性が、私と夫の思考を支配していく。お父さん、ちょっとお願いがあるんだけど。私は父に協力をお願いする。父は心よく受け入れてくれた。週末、私たちは夫の実家に集まった。2年ぶりの訪問だ。苦い思い出が蘇る。あの日笑顔で迎え入れてくれたトメは、とても申し訳なさそうな表情をしていた。ごめんね。私が何言っても聞かなくて、迷惑かけて本当にごめんなさい。トメさんが謝ることじゃありませんから、気にしないでください。トメさんには、父も一緒だということは連絡してある。父とトメには別室で待っていてもらい、私と夫はウトの祭りリングへと向かった。ここまで来たってことは、離婚する覚悟を決めてきたんだろうな。その逆だ。俺は離婚する気はない。俺をクビにして、この家から出ていくようにしたのは、親父だろ？どうして今さら戻ってくるなんて思うんだ？そんなことはどうだっていい？いいからさっさと離婚しろと言ってるんだ。ウトは私をギロリと睨む。お前が俺の後を継げば、うちの会社はもっと良くなるんだ。それなのに、学もない女が息子を奪いやがって。今度は夫を睨むウト。お前も恥ずかしいだろう。こんな大学も出てないような嫁を連れ歩くのは。親子揃って価値のない人間なんだから、こんな奴らに染まる前に帰ってこい。親子揃って価値のない人間、頭の中が真っ白になった。私も父も確かに大学は出ていない。しかし、それが人間の価値に直結するはずはない。私のことは何を言っても構いません。ですが、両親を悪く言わないでください。気がつくと、口が動いていた。ウトを正面から睨みつけ、毅然と言い放つ。私の両親は、人を見た目や収入や、学歴で差別したりしません。
私はそんな両親を尊敬しています。いくら社長でも、高収入でも、高学歴でも、あなたみたいな人と家族になるのは絶対嫌。あなたと家族になってお金持ちになるくらいなら、貧乏の方がよっぽどマシです。俺も一致と同じ意見だから、今後何があっても親父のところに戻る気はないし、今度うちに押しかけることがあったら、遠慮なく訴えるからな。なんだと、おい待て。立ち上がり、部屋を出ようとすると、うともつられるように立ち上がる。そのまま私の腕を捕まえようとしたとき、リビングのドアが勢いよく開いた。うとさん、そこまでにしたらどうですか？は、誰だお前？そこには、父の姿があった。私たちを守るように、私の前に立つ父。そういえば、きちんとお会いしたことはありませんでしたか。お世話になっております、イッチの父です。イッチさんの父親、ああ、親子揃って大学すら出てない底辺どもか。下痢た笑いがウトの顔に浮かぶ。しかし父は涼しい顔だ。いやウトさん、ずいぶん肌が白くなりましたね。出会った頃は真っ黒に日焼けされてましたが、あの頃はあちこちの現場で働いてましたよね。もう日課ぽっかは履かないんですか？は？ちょっと待て、何を言っている？俺は現場で働いてなんて、日課ぽっか？ウトの顔がみるみる青くなり、額には青筋が浮かんでいく。そんな様子のウトに頓着することもなく、父はにこやかに話し続けた。あの頃は毎日のようにうちの店に来てくれて、おかわりも随分してくれましたよね。ウトさん、唐揚げ好きだったでしょ？今でも定番メニューなんですよ。ウトさんが好きだって言ってたチキン南蛮も、まだまだ人気メニューで頑張ってますよ。待て、待ってくれ、あんたは。大学がなんだ。俺は俺自身の力で上り詰めてやる。って、いつも大声で叫んでいた。私はあの頃のウトさんも好きだったんですけどね。あんた、あの店の。ウトは過去に、うちの店の常連だったのだ。それも、父の記憶に残るほどの。夫くんの話を聞いてるうちにだんだん思い出してな。写真を見て、しっかり思い出した感じかな。開店間もない頃、店で食事をしながら機嫌を上げていたウト。やがて実力をつけ、店に来なくなり、いつの間にか社長にまでなっていた。有言実行、大学に行かなくても成功したのだと、父はそう思っていたのだそうだ。あんなことを言いながら、学歴コンプレックスこじらせたまんまだったのか。それだけじゃない、娘をバカにし、自分の息子まで道具のように扱うなんて。自分のしたことをもう一度考えてみろ。父の言葉を受け、夫がさらに詰め寄る。親父、会社にも学歴詐称してるだろ。な、に。お父さんの話を聞いて、親父の会社の副社長と法務課に連絡した。俺たちに大卒云々言うだけならともかく、公的な場所でまで詐称するのは犯罪だぞ。近いうち連絡が来るはずだ。すべて認めて罪を償うんだな。そんな、なんてことを。ウトの顔色は青通り越して真っ白になっていた。そのまま膝から崩れ落ちる。行こう。夫に促され、私たちはその場を後にした。ここから先は、夫から聞いた話になる。ウトは週明けには副社長はじめ、経営陣からの容赦ない追及に屈し、学歴詐称を認め。またそれ以外にも、社員に対する学歴主義な言動や、女性蔑視とも取れる発言が取り沙汰され、結果、業界解雇処分となった。そして驚いたことに、トメとの離婚が成立した。これには私たちも驚いた。トメはずっと、ウトの言動に悩まされていたらしい。晴れ晴れとした笑顔で教えてくれた。今まで我慢してたけど、イッチさんの言葉を聞いて目が覚めたのよ。尊敬できない人間と家族でいる必要はないって。なんで我慢しちゃったのかしらね。それまでの日記などから、ウト有責で離婚したとめ。今は一人暮らししながらパートに出ているという。時折連絡が来るが、日々日常を楽しんでいるようだ。懲戒解雇処分となり、とめにも見放されたウトは、悲惨な生活を送っているらしい。夫の実家は売却され、住む場所を失ったウトは、小さなアパートに引っ越したそうだ。そこで仕事を探しているものの、顔も、学歴詐称の件も知られてしまったウト。それまでの尊大な態度や言動も相まって、再雇用はかなり厳しいようだ。今ではアルバイトを掛け持ちして、なんとか生活している状態だという。私と夫は相変わらず仲良く暮らしている。副社長から戻ってこないかという打診もあったが、夫はきっぱりと断った。俺は今の仕事に生きがいを感じているし、もう戻らないと誓ったんだ。副社長たちには迷惑をかけて申し訳ないが、会社のこと、よろしくお願いします。そう言って頭を下げたそうだ。そして、私たちは引っ越しを決めた。
今の家は音にバレている。また突撃される可能性もある。それだけは避けたい。もうすぐ3人になるしね。もうすぐ3人、まさかおめでたか？そういうこと。いやー食べず割りで毎日なんか食べちゃう。それで美味しいものは世界を救うか。唐揚げのおかげで父が歌を覚えてたし、おかげでいろいろ手が打てたよ。そんなわけで、唐揚げに救われたお話でした。聞いてくれてありがとう。自分のことを棚に上げ、一致の学歴にケチをつけ、恥さらしと罵る宇都。そんな宇都の詐称に気づき、一致と夫は協力して宇都を退けた。もしもあなたに一致のような宇都がいて、今回のようなトラブルに巻き込まれたらどうしますか？コメント欄にて教えてくださいね。ちなみに学歴詐称は、それだけでは犯罪には当たらないこともありますが、労働契約上の信頼関係に背く重大な経歴の詐称として、処罰の対象になることがあるそうです。今回も最後までご視聴ありがとうございました。